じゃあ参りましょう。で、ちょっと激しい曲もありましたので、ちょっとボーカルチェンジして、うちのギターが1番目のボーカルの方にどうしても捧げたいという曲ですね。ガールフレンドという曲を捧げます
残り楽しい時間も短いのでですね、あと2曲と
ちょっと拍手があったら、ちょっと懐かしのアンコールをご用意しております。ロックンロール好きですか？Thank you.
懐かしの曲をお送りしてきたんで、よかったら最後聴いてください。Yeah.